まるで 100m ランナーにフルマラソンをトップスピードで走れと命じるようなものだ。ル・マン24時間耐久レース。人はマシンに過酷な要求をし、その代償にマシンは人に汗と頭脳を望む。進歩はそこから生まれる。スタッフィングミノルタ、人とマシンのいい関係。ミノルタ